おい。勝手に一人で突っ走んな。協力して倒した方がいいよ。うるさい。会ったばかりの他人に干渉されるのはごめんだ。もっとすごいノイズを出してやろうかな。無理すんな。無理なんかじゃ。イライラ君はほっといたって自滅だよ。ノイズは負の感情に引き寄せられる。ノイズに取りつかれてネガティブになった人間は何しでかすや。くそ、うるさいこの音。なんで俺はこんなに。